申し込む。さらば TBS 記者の兄と生出演、最高の妹、自分で椅子を用意し、あっと仕事も。平翔五輪スキージャンプ女子ノーマルヒルで銅メダルを獲得した高梨沙羅が13日、兄で TBS スポーツ局記者の神大志と共に同局朝ちゃんに生出演。兄は最高の妹です、とがっちり妹と握手を交わした。番組アットの神大志は自分で椅子を用意し、沙羅の隣に着席。最高でした。ありがとう、と妹とがっちり握手を交わすと、沙羅も応援ありがとう、と頭を下げた。インタビュアーの石井田優アナウンサーは、ごく毎日観大君と仕事場で会っていたんですが、その度に沙羅さんどう？と聞くと大丈夫です。五輪には間に合いますと言っていた、と言うと神大志はやってくれました。最高の妹です、と胸を張った。沙羅にとっても頼りになる兄だったようで、遠征続きでアットホーム感、家族感がなかったが、兄が来てると空気も違うものになると、五輪では兄の存在感に助けられたと打ち明けた。神大志は TBS 入社3年目。石井アナから本当に良かった。一緒に働けてよかったと声をかけられ、かっちり抱き合うと神大志だけでなく沙羅も揃って、これからもどうぞよろしくお願いしますと兄妹で頭を下げ、息の合ったところを見せた。改めて今後の目標を聞かれた沙羅は、今度こそ北京で金が取れる器になって戻ると力強く宣言。神大志は石井アナから、その頃神大君もディレクターになってと声をかけられ、照れ笑い、おーはい頑張りますと答えるのがやっとだった。